考えながら話す。一生懸命頑張ることで成功する。このような文章はフランス語で何て訳せるでしょう。Bonjour tout le monde, je suis Kevin de Décule フランス語。本日の動画では、ジェロンディフという人生を紹介させていただきたいと思います。しながら、することで、しても、などなどいろんな場合で使われてますので、フランス語を勉強するときは必ずと言ってもいい学ぶ必要性が高い言葉です。前回の動画で紹介した現在分詞っていうのを使う人生なので、まだご覧いただいてない方は後でいいんですけど、ぜひセットで見てほしいです。ではこれから解説を開始いたしますので、皆さんご覧ください。Allons-y! では、ジェロンディフはどう作れるでしょうか？ C'est très facile. とても簡単です。前置詞enと動詞の現在分詞、つまり ant en で終わる動詞の形をくっつけるだけです。それで完成です。主語もいりません。主語がいらないというか、ジェロンディフを使うとき、必ず文章の中にはもう一つの動詞があります。それで主語はその動詞の前に置くっていうことです。Je parle en mangeant。でもそのジェロンディフはどういう意味で使われています？使い方がいくつかあります。私はそれらを4つで分けます。まずは、しながらという意味を表すジェロンディフ。その使い方が一番わかりやすいと思います。ジェロンディフを使って2つの動作を同時にするのを表すことができます。何々しながら、しがてら。ただし気をつけてください。日本語の順番の逆になります。日本語で、私は食べながらテレビを見ている。フランス語で、Je regarde la télé en mangeant。では例文を見てみましょう。Je marche en écoutant un podcast. Je marche en écoutant un podcast. ポッドキャストを聞きながら歩いている。Tu parles en dormant. Tu parles en dormant. あなたは寝ながら喋ってる。寝てる時に喋ってる。では2つ目の使い方。手段、方法を表すジェロンディフ。ここも今見たしながらのジェロンディフと同じ順番です。普段は日本語で動作 A をして動作 B を行う。ですので、しながらか手段か、どちらの意味で使われているかは文脈を見てわかることです。En regardant le contexte。例文を見ましょう。Il va au travail en conduisant. Il va au travail en conduisant。彼はドライブして仕事に行く。Elle a réussi en travaillant dur。Elle a réussi en travaillant dur。彼女は一生懸命働いて成功した。どうやってという質問されるときは、だいたいこのジェロンディフの使い方を使います。Alors comment on va se rendre à Londres? En volant, bien sûr. どうやって行ける？飛ぶんだ。では3つ目の使い方。原因のジェロンディフ。A をすることで B になる。それか A すれば B になる。ここは今見た手段のジェロンディフと似てますが、この使い方では日本語と同じ順番になって、大体は過去とか未来とかの話するときに使います。もう少しわかりづらいから例文を見てみましょう。En apprenant le français tous les jours, je pourrais devenir bilingue. En apprenant le français tous les jours. フランス語を毎日勉強することでバイリンゴになれるだろう。En mangeant que des gâteaux, tu vas grossir. En mangeant que des gâteaux.君はケーキばっかり食べたら太っちゃうよ。でもフランスのケーキ美味しいな。否定文章でも使います。Ce n'est pas en criant que les autres vont t'écouter. Ce n'est pas en criant. 叫んだところで他人が君の言うことを聞くってわけじゃない。で、4つ目、最後の使い方。してものジェロンディフ。これは本当によく使われている用法です。A をしても B になる。ここは même という言葉を en の前に置くだけです。普段ここも文章の最初に置きます。Même en partant maintenant, tu vas arriver en retard. Même en partant maintenant. 今出発しても遅れる。Même en le grondant, l'enfant n'écoute pas. Même en le grondant. 子供は叱っても言うことを聞かない。Même en étant bourré, j'arrive à parler japonais. Même en étant bourré. 酔っ払っても日本語を話すことができる。しかももっとうまく話せる気がする。不思議だな。今度酔っ払って動画撮ろっか。最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。いつものように復習の文法動画の下に残しておきますので、フランス語にしてみてくださいね。今回は20個にします。説明してほしい文法や表現がありましたら、コメントセクションでお知らせくださいね。登録ボタンを押していただいたり、シェアしていただいたりしたらすごい助かりますのでよろしくお願いします。À la prochaine!